さ増しになる。鶏もも肉1枚しか使ってないけどボリュームがねすごいね。ご飯にめっちゃくちゃ合うこれ。皆さんいつも YouTube を見てくださってどうもありがとうございます。今日は鶏とキノコと大根のバタポン炒めを作りたいと思います。デコポンみたいですけどバタポンね、バターとポン酢という、まあ、みんな知ってると思いますけどバタポン炒めを作りますので、最後までぜひ見てください。では材料紹介いきたいと思います。鶏もも肉1枚ですね。それと大根1/4、皮をむいておきました。頭の方でも下の方でもどこでも大丈夫です。キノコ類いきます。しめじ1/2パック、それと椎茸は2枚、そしてえのき1/2パック、そして焼く時に必要なバターまず 10g、 最終的にはね、こちらにもあるので 20g ですけれども、味付けの方はバターがまず 20g のうちの 10g と、ポン酢大さじ3杯、青ネギが、小口切りにしたものを適量で用意しました。早速始めたいと思います。まずはじめに、大根いきますね。大根はいちょう切りにします。そんなに厚くなく、だからって薄すぎず、これを何センチ、何センチだろう、1センチあるかないかくらいかな。はい、こんなもんで切っていきたいと思います。あ、握られちゃった。はい、こんな感じで切りました。石突きはね取れましたからね。はい、バラバラほぐしておきます。パラパラパラっとね。はい、椎茸、はい、これも石突き落としました。はい、薄切りにねスライスしていきたいと思いますね。はい、これも大根と同じぐらい、1センチあるかないかぐらいですね。はい、そしてえのき、えのきだかしめじだか分かんなくなっちゃう。はい、1/3ぐらいに、はい、切っておきますね。でここで崩しましょう。先にね崩しておいた方がねいいですからね。今年はねもう 11月になってもまだまだあったかい日が続いてるからきのこが美味しいですね。あー、ポン酢の中に浮いちゃった。でも可愛い。はい、次は鶏もも肉いきますね。鶏もも肉一口大に切ります。一口大って言っても大きいよりは小さい方がいいかな。なんでかっていうと火が通りやすいから。はい、うん、いい感じ。はい、一口大に切りました。あとはね炒めるだけですから簡単ですよ。まずはフライパンを温めます。そこにバター 10g です。はい、溶かしていきますね。今日は油を使わずバターだけです。はい、バターが完全に溶けてなくても大丈夫です。次、鶏肉も入れちゃいます。まずは表面にねきちんとね火が通るまで待ちましょう。どうした、みみん、いい感じ、いい感じ。鶏ももってさ高いじゃない。だからね鶏ももは1枚にして、あとはねこうやって野菜でねちょっとボリュームアップしたらねかさ増しになるし、いいよ。表面に色がだんだんついてきたら大根も入れちゃいます。大根は、透明になるまで炒めるので鶏肉がね途中でも大丈夫です。炒めるのだけはねちょっとね時間がかかりますね。はい、だんだん大根がね透明になってきたのでここで一気にキノコ類入れちゃいます。おお、すごい、めっちゃかさ増しになる。それでこの少し、キノコ類がしんなりするのを待って炒めを合わせてくださいね。はじめにバターで炒めてるけれども、これだけ炒めてしまうと今度はねコクは残っても香りがねバターの香りが飛んでしまうので、バターは今日は 20g なんだけれども 10g ずつに分けました。これ最後にね香り付けでね入れますからね。はい、だんだんいい感じになりました。では味付け、最後の味付けに行きます。バター、はい、香り付けに 10g 入ります。はい、バーッと混ぜてポン酢です。いいですか、ポン酢入りますよ。大さじ3杯のポン酢入ります。でさっと絡めたらこれで完成です。ではお皿に盛り付けます。盛り付けますとお皿にバッと入れるだけなんだけどね。うん、すごい美味しそう。最後に青ネギたっぷりかけます。辛いのがお好きな方は一味とか七味とかねこうかけてもいいかもしれないですね。鶏とキノコと大根のバタポン炒め完成です。
たっぷりあるよ。それではいただきます。鶏もも肉1枚しか使ってないけど、大根とキノコでボリュームがねすごいね。いただきます。うん、ポン酢なんだけれども、少しやっぱりバターでね酸味が和らいでて、とても美味しいですね。ご飯にめっちゃくちゃ合うこれ、鶏肉。やっぱ鶏もも肉って鶏の部位の中ではすごいね、値段も張るじゃない。だから家族4人分とか買ってしまうと結構いってしまうので、こうやって鶏もも1枚で、あとは野菜で、かさ増しして作るのはとてもコスパ的にもいいので、ぜひ皆さんこれ作ってみてください。今日は見てくださってありがとうございました。それではチャンネル登録といいねボタンよろしくお願いいたします。